浜田さん、こんにちは。こんにちは。今日はどちらから来られたんですか？今日は地蔵海域の近くの青井川から来ました。美しいですね。今日は何のご用でいらしたんですか？10月27日に開催する焼津の魚河岸高校イベントの告知に参りました。どういうイベントですか？ですね、焼津駅の周辺10店舗で100対100の合コンを開催します。はい。楽しそうですね。そうなんです。第6回目おかげさまで開催が決まりまして。6回もやってるんですか？そうなんですよ。去年から参加したい。一応独身の方限定になってますので、そこはすみません。すごい。浜田さんは今おいくつなんですか？私は30です。彼氏いるんですか？あ、そこはノーコメントで。ノーコメント。今ビジネスモードですね。あ、そうなんです。申し訳ないですが、浜野さんとデートしたいっていう人が、はい、逃し込んで出てきたら困っちゃうね。そうですね。そこはちょっと、そこでもタイプの人だったら許しちゃうでしょ？いや、じゃあのスタッフなので、そこは我慢ですね。我慢。はい。まあ、我慢しきれないほどかっこいい彼が寄ってきたらチャンス。じゃあ、そうですね。その時は分かりませんが、我慢はしたいと思います。そうですね。はい。参加したいって方はどちらまで問い合わせすればよろしいですか？焼津魚河岸高で検索すると、その専用のホームページがありますので、そこのホームページから、2人1組で、ご応募いただければと思います。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。あ、何日にやるんでしょう？10月の27日の日曜日、5時半からです。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。